ゃん、ここにいたの。おはよう。おはる。おはよう。ここにいたの。大丈夫？大丈夫？うん。よいしょ。トイレトイレ。トイレ。あららら。すいません。出ちゃったくしゃみが。すいません。なんか。
帰ろう。すごいよ、雨。雨がすごいよ。帰ろう。待っててくれた。ありがとう。雨すごかったよ、小春。よいしょ。ただいま。洗濯よ、洗濯物だよ。洗濯洗濯頑張るぞ。終わった終わった終わったよ。洗濯終わったよ。よし、じゃあ、りくさん。はいよ。はいよ。あ、オンリーだよ。はい、オンリー。あ、お利口さん。あら、ばあちゃん。ばあちゃん。はい。お利口さん。お利口。よし。なんかさ、髪の毛縛んないと。なんかきついね。よし、行くよ。そらくん。よいしょ。出てちょうだい。はい、出て。はい。出て。はい。はいよ。はい、出て。はいよ。はい、お利口さん。あら、そら。あれ、逆だ。逆に出てた。ここだけでも行ってこよ。そらおいで。あ、お利口さん。おいで。そら、お手。おいで。そらくん。はい。あ、呼んでるよ。そらくん。はい、おいでよ。あ、そら、これ。あ、なんだろうな、これ。これ。そらこれ。お利口さん。行くよ。おいでよ。はい、こっちはこれ。はい、どうぞ。これ。はい。こっちいらない。はい、お座りです。はい。あ、お利口さん。はい。はい、で。はい。おいで。ちょっとおいで。そらおいで、こっち。あ、おいで。そら、よかった。嬉しいよ。みーちゃん嬉しいよ。ありがとう。よいしょ。
今回の材料で果たして何ができるでしょうか。ごく期待をして待っていてください。では後ほど。じゃじゃーん、濃霧注意報が出た。今日の弓亭の夕飯は大根の煮付けですね。おでんみたい、プチおでんみたいな感じですか。なんか大根と豚の肩ロースと、あとかぼちゃとちくわと、あとウインナーが入っています。そして味付けはいつもの弓亭の味付けです。お酒とみりんと醤油とホワイト砂糖ちゃんで、あとこれ馬さんと、それで味付けをしました。ということで、そしてお隣はお味噌汁です。お味噌汁はちくわさんも入っていて、あとすり身ちゃんも入っています。エビのすり身だったかな。そう、あとわかめと入っています。そういう感じで弓亭、今日の弓亭は和食で決定しました。それでは参考にしてもらえるととても嬉しいです。終了。